僕、最近はその桜アリの観察をしているのです。ふーん、庭におる生き物に名前をつけてめでてるんかいな。暇っちゅうか、優雅なことをしてんねんね。時間はありますから。祖父の地位を継いだ両親は忙しく働いているようで、僕に構っている暇などないようですし。ああ、そりゃ聞いてるで。先代の作り上げた仕組みをそっくりそのまま使うて偉そうにしてるんやってな。環境はどんどん変わってるっちゅのに、同じやり方で成功できるっち思ってるんかな。あ、両親への批判は許しませんよ。ふっ、主藩も心のどっかでこのままじゃダメだっち思ってるんとちゃうの。せやから不安を拭うためにこういう気候に走る。気候ではありません。これは崇高な実験なのです。僕は桜アリを己の分身と規定し、この庭の覇者とすべく操作しています。僕はそうして彼らをこの庭という小世界の王にするつもりです。それはいずれ僕が世界を滑る際に参照すべき価値のある実験となることでしょう。世界を滑る予定があるんか、主藩。少なくとも僕には周防一族という大樹を守り、育み、栄えさせる義務があります。ふーん、そんな将来の自分とアリを同一視して感情移入して応援してんのかいな。負けるな一茶、これにあり。可愛いところもあんねんね、ボン。ボン、まあボッチャマよりは嘲笑の響きが薄れた分上等でしょうか。せやろ、わし主藩と仲良くなりたいんよ。え、せやから主藩の嫌がることはなるべくしたくないねん。そうですか。それはそのよい心掛けですね。何をどもってんねん。それでそうやって桜アリとやらを動かしてて、なんや面白いことでもあったん？ええ、言ったでしょう。世界の真理を発見したと。見てください、大川。桜アリは庭に住む他の生き物に比べて小さく弱々しい生き物です。タヌキや鳥どころか同じアリと比べてすら劣っています。おお、ほんまやね。この赤いのが桜アリやろ。なんや、隅っこの方で肩身が狭そうにして歩いてるわ。ええ、なぜか動きも鈍いため他の大きな虫や鳥にとっては格好の餌食です。ですが幸いなことに彼らには僕という大いなる味方がいます。桜アリたちは僕に加護を与えられているのです。彼らは弱く儚い生き物でしかありませんが、彼らにとっては神に等しい僕によって守られているのです。彼らを傷つけその日々の糧を奪おうとする外敵は僕がこうして、えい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 、こうして上から外敵を駆除し守ってあげるのです。この一点、僕という強大な味方を得たことによって、いずれ桜アリはこの庭の覇者となることでしょう。そううまくいくわけないやろ。もしもそうして庭がアリだらけになったら、他の神さんが、周防の人間が殺虫剤でも撒いて皆殺しにしてまうわ。アリはアリや、そんなに害はなくても気色悪い虫やからな。僕がそんな真似はさせません。彼らは僕が守ります。まあ、ええけどな。主藩はほったらかしにされとる寂しさを
そうして何かを成し遂げたつもりになってごまかしてんのやろ。はい？よく聞こえません。もっとハキハキと喋りなさい、大川。堪忍な。これまであんまり家族以外の生きた人間と喋ったことがなかったんよ。そうなのですか。やはり僕とあなたはよく似ていますね、大川。だからこそ僕たち良いお友達になれるかも。そやね、そうやったらええな。わしもせいぜい自分が贔屓した生き物以外は容赦なく殺しおる残酷な主犯に嫌われんように努めんと。え、僕があなたを嫌うことなどありえませんよ、大川。僕たちは同じ血族の人間です。家族でしょう。家族やからこそ邪魔になることもあるんやけどな。実際単に近くにいたってだけで潰されよる。この庭の生き物たちみたいに。この庭の生き物たちを憐れむなら、大川もどれかの生き物に加護を与えてもいいですよ。好きな生き物を選びなさい。どっちの贔屓が覇権を得るか勝負しましょう。遠慮しとくわ。わしらが言うことでもないかもしらんけど、命をおもちゃにして遊ぶ趣味はないね。遊んでいるわけではありません。これも僕がいずれより良い当主になるためのお勉強です。僕は桜アリを通して教科書では学べないことを学んでいるのです。社会の縮図たるこの中庭を観察し、その中でどう振る舞うことが正解なのかを知りたいと思っています。さあ、よけ、ま、好きにしたらええけどな。はい、好きにします。ありがとう、大川。ん？わし、なんぞお礼を言われるようなことをしたか？あなたは僕の抱えていた悩みを解決するための方法を教えてくれました。ん？なんのこっちゃ。祖父のお葬式をしていた際、初めて出会ったあなたが僕に言ってくれたのでしょう。死とは何か、生命とは何か、わからないと言うなら実際に命に触れてみればいいと。僕はそんなあなたの提言に応じて庭にいた生き物を殺してみたのです。それで生命のすべてが理解できたとまでは言いませんが、むしろますます謎が深まった気もしますが、なんだか気持ちはすっきりしたのですよ。